皆さんおはもか。夢の世界の花畑に住んでいるバーチャル YouTuber の花城もかです。実は最近周年記念に緑のサンキャッチャーを作ったんですけど、サンキャッチャーにはいろんな色があって、特に白色のクリスタルとかが太陽の光に当たると虹色に光るんです。それがすごく不思議だなと思って仕組みが気になりまして、今日はサイエリリさんに教えてもらっちゃおうかなと思います。ではまず自己紹介からお願いします。はい、皆さんこんにちは。サイエンスライターでサイエンス妖精のサイエリリだよ。今回はサンキャッチャーが虹色に光る仕組みについてお話しするよ。実はこれってね、天体の色の話にも関わってきたりするからすごく面白い話なんだよね。はい、今日はよろしくね。よろしくお願いします。はい、よろしく。サンキャッチャーを通すと光は虹色に見えるよね。はい。では、虹はなんでカラフルなのか。これは太陽光がもともと虹色だからなんだよ。太陽光って虹色だったんですか？セルフゲーミングカラーじゃん。セルフゲーミングカラーだよ。でももちろん普段はそんな風には見えないよね。そうですね。太陽光にはもともと虹色の成分すべてが含まれているんだけど、はい。これはすべて混ぜると白色一色になるんだよね。だから普段は何も色がついていないように見えるっていうのがこの違いなんだよ。なるほど。綺麗に混ざっていて白に、つまり透明に見えているっていうことですね。そうだね。では虹色の何が違うのか。これは光の波長が違うんだよね。波長が長いほど赤色、短いほど青色っぽく見える。実はこれが結構関係してくるんだよね。光というのは何か透明な物体、光が透過する物体を通過するときに屈折を起こすんだよね。例えば水の中にあるストロー、これが折れが曲がって見えるのも屈折が関係してくるんだよね。はい。この光の屈折って実は光の波長によって屈折の度合いが違ってくるっていうのがあるんだよね。波長の短い光、つまり青色であるほど強く曲がるようにできているんだよ。へー。つまり何か透明な物質を通るとき、青い光と赤い光では曲がり具合が違うから、色の通るルートが分かれてしまって、白色の光が分解されて虹色になる。これがサンキャッチャーの原理だよ。光の屈折によって白になるために合わさっていた光が分裂するから、いろんな色に見えるようになるってことですね。こういうこと。もちろん、それがそんなに簡単に起こるなら、わざわざサンキャッチャーが、わー綺麗ってはならないよね。そうですね。綺麗って感想を持つには、虹色が見える特別な条件が必要ってことになるよ。これに関わるのはサンキャッチャーの材料なので、それについては次に説明するね。はい、お願いします。サンキャッチャーはクリスタルガラスでできているけど、これは普通のガラスと何が違うのかな？確かに。クリスタルガラスは綺麗さを出すために普通のガラスよりも密度を高めているんだよね。へー。密度が高いほど光が反射しやすくなるので綺麗に見えるんだけど、同時に屈折によって虹色も出しやすくなるんだよ。これがサンキャッチャーの原理だね。そういえばサンキャッチャーを作るときに一歩間違えると火事になるとも見たから、材料についてはすごく調べて選びました。なるほど。火災の危険性は、日光が焦点に集中するのが主な原因じゃないかな。虫眼鏡で火を起こすあれ、昔実験で聞いたことはないかな。なんかありましたね。だから屈折そのものは普通のガラスでも起こるから、これについては材料による工夫というよりかは面取りによって光の集中を下げている感じだね。なるほど。それで専用
色のガラスじゃないといけないんですね。この光の屈折は安全面に気をつけながらもキラキラと光るように考えられていたんですね。そういうことだね。おー。ちなみにダイヤモンドが宝石の王様と呼ばれるのはクリスタルガラスなんかよりもさらに高密度でめっちゃキラキラ輝くからなんだよね。へー。古くからの製法では原子が重くて安い金属である鉛を使っていたんだけど、鉛は重金属だし結構溶け出しやすいことが分かってるんだよね。簡単にはいかないんですね。そうだね。高級感のあるクリスタルガラスはしばしば酸性の飲み物であるワイン用のグラスに使われていたのもあるんだよね。へー。だから今では鉛を使わず代わりにバリウムや亜鉛といった別の金属を混ぜたクリスタルガラスも作られているんだよ。さすがに鉛と比較してちょっとだけ性能は劣るんだけど、普通ならば十分な性能が得られるというわけだね。なるほど。ちなみにモカさんが作ったサンキャッチャーは緑色みたいなんだけど、実は普通のガラスはそのままでも薄い緑色をしているんだよね。そうだったんですか？普通の板ガラスを横向きに見れば緑に見えるのがわかると思うんだよね。これは製造過程でどうしても入っちゃう鉄イオンがその色を出しているんだよ。クリスタルガラスが鉛などを入れるのは余計な鉄イオンによる緑色を抑え透明感を出すことも目的の一つなんだよ。で、密度が高くなるのは副次的な効果とも言えるね。へー。ただモカさんが作ったような小さなサンキャッチャーでもあえてそんな色を出すにはコバルトのような別の顔料を入れることで色をつけていると思うよ。そうだったんですね。さて、サンキャッチャーが虹色に光るのはもともと太陽光が虹色であるんだけど、すべて混ざっていると白色だから普段は認識できないんだよというのは冒頭に説明した通りだね。はい。これは人間の目が太陽光を白色と感じているからだね。なんでと答えるのは難しいんだけど、とりあえず自分たちが暮らしている星に降り注ぐ光にわざわざ色をつける必要性がなかったからとしか言いようがないよね。確かに日常的にカラフルな色を見るのは目も疲れそうですね。そうだよね。紫外線や赤外線が見える生物もいるように、あくまで人間は太陽光の光を基準に世界を見ているわけだからね。それを白色として認識したんだと思うよ。では仮にサンキャッチャーを宇宙の彼方に飛ばして他の星で見るとどうなるか。もし太陽とだいたい一緒くらいの大きさの星だったなら相変わらずサンキャッチャーは虹色に機能するよ。でももし太陽より小さな恒星だったら赤っぽい光に偏って青っぽい虹色はかなり減っちゃうね。ちょうど朝焼けや夕焼けに近い感じかな。逆に太陽より大きな恒星の場合青色に偏るので赤っぽいのは少なくなっちゃうよ。むしろ目に見えない紫外線もバリバリ増えちゃうからあんまり近づきたくないかな。わあ、それはモカのあんまりかな。まあそんな感じで虹が虹色なのは太陽光が降り注ぐ元で暮らしている私たちだからというのも関係してくるよ。天体の大きさによって光の色も変わってくるってことですね。そういうことだね。今日は西江リリさんにサンキャッチャーが虹色に光る秘密について教えてもらいました。まさか天体の大きさと光が関わるなんて思ってなかったです。本当にありがとうございます。こっちこそ話を聞いてくれてありがとう。またお話ししようね。ぜひぜひまたよろしくお願いします。はーい。
そしてですね、もしご興味いただけましたら、他にも一緒に動画を出させていただいております。今回の動画が面白かったら、ぜひそちらもご覧いただけますと幸いです。私たち2人のチャンネル登録や Twitter のフォローなどお願いいたします。それでは、花城もかと、あいえりりでした。またねー。またねー。